ああ、かなたちゃん今日誕生日か。忘れてた。ありがとう。お昼寝券ください。ハッピーバースデー、かなた。かなたの寝てる時の顔、平和って感じで好きだよ。おーい、かなた。かなたってば。ほら、誕生日でしょ。おめでとう。こら、寝るな。かなたさん、おめでとうございま。かなたさん、お誕生日、おめでとうございま。ダメ、起きない。かなた先輩、おめでとうございます。こないだ教えてもらった例の場所、あそこ、めっちゃいいですね。かすみんも、お気に入りです。かなたさん、おめでとうございます。かなたさんの持つ、誰でもふわふわのトロトロにしてしまう空気、さすがです。誕生日おめでとうございます、かなたさん。あ、寝ないでください。ハッピーバースデー、かなたちゃん。素敵なお昼寝スポットを教えてくれたお返しに、枕カバー作ったよ。かなたさん、お誕生日おめでとうございます。この間教えてもらったお昼寝スポット、気持ちよすぎて通っちゃってます。かなたさん、お誕生日おめでとうございます。今年はもう少しお昼寝を控えてくださいね。かなちゃんおめえ。わお、寝てた。よしよし、毛布かけてあげようね。ハッピーバースデー、かなた。男女が最高級の枕をプレゼントするわ。使いなさい。かなたさん、お誕生日おめでとう。かなたさんってどんな相談も解決しちゃいそうです。すごい。かなた、誕生日おめでとう。あなたを見ていると昼寝って幸せなことなんだなってすごく思うわ。かなた、誕生日おめでとうございます。一緒に早起きの習慣をつけませんか。かなた、誕生日おめでとう。かなたがいてくれる保健室はきっと居心地がいいんでしょうね。かなたさん、お誕生日おめでとう。私もかなたさんと一緒に保健室でお昼寝したい。かなたさん、ハッピーバースデー。今度小鳥と一緒にお昼寝しませんか。かなたさん、ハッピーバースデー。お昼寝するときはリンも隣に呼んでほしいにゃ。かなちゃん、お誕生日おめでとう。ってもう寝てるのかな。いい夢見てね。かなた、お誕生日おめでって寝てるじゃない。ニコのお祝いを聞きなさいよ。ハッピーバースデー、かなた。プレゼントはマリーおすすめのコーヒー豆よ。眠気覚ましにぴったり。かなた、よく寝るわね。寝すぎるとかえって疲れるのよ。眠りの魔法にでもかかってるのかしら。かなたさん、年長者なのですから、もう少しきちんとしてください。ほら、また服がはだけていますわよ。かなたさんのお誕生日パーティー、本人来られるかしら。寝ちゃってそうだな。かなたさん、お誕生日おめでとう。かなたさん、もしもし、かなたさん、起きない。寝る子は育つなんてね。かなたちゃん、そろそろ起きなよ。それ以上育ってどうすんの。かなたさんへのプレゼント、やっぱり枕かな。でもこだわりがあるなら勝手に買うのはまずいよね。
タさんを起こそうと思ったら一緒に眠っちゃったずら。ルビーにもお姉ちゃんがいるけど、カナタさんはルビーのお姉ちゃんとは真逆のタイプみたい。